ファイヤーボールを試してみようぜ。 切り裂け。はっ。眠りなさい。はっ。はっ。
くらえ！Hey!
Thank you.
치레! 危険に遭遇した時瞬時に指定した地点へとワープできるの。すごいですわ。ただし距離には制限があるわ。何があっち。絶対に私の半径40メートル出ない。いいわね。分かったですわ。 ゾンビたちの内臓は機能停止してるはずなのに、なんで長い時間動けるですか？そのエネルギーは一体どこから？ずっと覚えてられるなら、動力装置の中に閉じ込めておけば永久期間が完成するですか？いいアイディアじゃない。その名もゾンビエンジンね。パッ。
特許を申請してサンプルを作ってくれれば投資するわよ。全部ってわけじゃねえぜ。自己認識は問題ないしな。誰だか知らねえが、俺様の顔してるの顔はずっと脳に残ってる。だが、なぜそうなったのかがわからねえ。俺様がどこから来たのかもな。もしその魔力に同調できる体が見つかったら、お姉様のヘアピンじゃなくなるわけ？まあな、長いこと待ってはいるんだけどよ、一向に見つからない。私も一緒に探すよ。そりゃ助かる。恩に着るぜ。